皆さんこんにちは、現代のもののけ姫ことまこです。今日はですね、車椅子の人が新幹線のチケットを取る時の徹底解説をしていこうと思います。飛行機はもうやったので、飛行機を見たい知りたいという方はそちらの動画を見ていただければと思うんですが、新幹線のチケットって結構ややこしくて、ちょっとやろうやろうと思いながらやれずにいましたが、コロナ禍が終わってこれから旅行という方もたくさんいると思うので、解説をしていきたいと思います。はい、早速なんですが、新幹線のチケットの取り方として、まず窓口行って、予約を取る方法、次に電話をして予約を取る方法、そしてネット予約、この3パターンが基本的に挙げられるので、この3パターンごとにお話をしていこうと思います。はい、新幹線の座席というのは基本的には私たち車椅子の人たちが予約を取る場合は指定席となります。自由席と指定席ってあると思うんですけど、基本的には指定席に車椅子スペースがあるので、指定席を取ることになります。で、指定席も車椅子対応座席といって、この席がいっぱい車両に2つ椅子が並んでいるところが1つ外れて、そこの隣に、その空いたスペースに車椅子を止めれるっていうところが車椅子対応座席になります。で、もう1つが多目的室ですね。多目的室はもう本当にザ・個室です。その個室は新幹線の中で1つしか、席がありません。この2つをのどちらかを取るんですけど、まず窓口で直接予約をする場合っていうのは、緑の窓口があるところに行って、列に並んで、で、車椅子席、予約したいですよっていうので紙を渡されるので、紙に自分が乗る駅から降りる駅のところなどをこういろいろ書いて、で、車椅子対応座席がいいのか、多目的室がいいのか、新幹線の名前ですね、燕何号とか、桜何号とか、そういうのを全部書いて、紙に書いてその場でお渡しします。で、そうすると空き状況とかいろいろ調べたりして、その場でチケットを取るってなると多分30分以上かかることは結構あるので、今日乗りたいんですっていう時とか、まあいいなと思うんですけど、やっぱりそうじゃない時に並ぶのって結構私はめんどくさいだと思う派の人間です。で、デッキってありますよね。席じゃなく車両と車両の間にある、そのデッキっていうのは基本的に自由席なんです。例えば区間的に30分の区間しかない新幹線のね、区間とかっていうところもたくさんあると思うんですけど、その短い区間とか、また1時間デッキでも過ごせますっていう人であれば、自由席のチケットを買って普通の在来線を乗るような感覚でね、スロープ手配をお願いすれば、結構そのまま早く乗れたりします。次の次に乗れたりとか、早ければ15分後くらいの新幹線に乗れるっていう場合もあります。実際私も京都から大阪に行くとき新幹線使ったんですけど、10分15分くらいだから、その場で買って事前予約とかもせず、次のこの新幹線に乗りたいですって言って、車椅子の友達と一緒にデッキに乗りました。次に電話予約なんですが、新幹線ってそもそもその区間区間で会社さんが違いますよね。例えば九州だったら JR 九州、博多から新大阪間までだったら JR 西日本で、新大阪から東京だったら東海、JR 東海で、その上は JR 東日本で、北海道は北海道っていう、その場所場所で違っているので、自分が乗りたい区間の山陽新幹線なのか九州新幹線なのか、そういうのをちゃんと分かった上で、その路線の会社さんのサポートセンターまで電話をします。例えば JR 九州サポートセンターとかっていう風に検索すると出てきます。で、サポートセンターに電話をして、いついつの何っていう新幹線に乗りたいですみたいな、まだ対応座席が多目的なんですみたいな感じでやり取りをします。基本的には電話であればサポートセンターの方がいろいろ質問をして、それに答えてっていう感じになると思うので、まず自分の中では
どの電車に乗りたいか。で、第一希望とか第二希望とか聞かれたりするので、基本的には、まあ、第二希望くらいまでっていう時間と、その車両名を自分の中で調べた上で電話するっていうのがいいと思います。その場で決まるわけではなくて、多分折り返しの電話っていうのはどこの会社もあるので、空き状況を確認するので、空き状況確認次第また折り返しの電話をします。多分その日に帰ってくることが多いですが、その日のうちに折り返しの電話が来てチケットの予約ができましたよっていう風になるんです。ただチケット手元にはないので、緑の窓口があるところまで自分でチケットを取りに行かないといけないです。で、その時も電話で取りに行く緑の窓口の駅がある駅はどこに行きますかという風に聞かれます。自分の一番最寄り駅に緑の窓口がある人は多分そこの指定でいいと思いますし、その一度指定したチケットをどこどこに取りに行きたいです、この駅にいついつ取りに行きたいですって決めたら、もうそこの駅にしか取りに行けません。途中で、あ、ここの駅じゃなく違う駅がいいなっていう時に手配できるかってなったら、予約したチケットをキャンセルして改めてまた一から予約をして手配場所の駅を変えないといけないっていう面倒くささがあるので、本当に一度決めたことを変えるっていうのが難しいです。で、乗車日の1ヶ月前から2日前までの電話予約しかできません。なので前日とか当日っていうのは電話予約できないし、そういう風になった場合は基本的には直接窓口に行くという風になります。次、ネット予約ですけども、ネット予約のページはこんな風になっていて、必要な項目を入力していきます。電話と同じようにですが、それぞれ会社さんのホームページがあるので、自分が乗りたい区間の東海道新幹線なのか、そのホームページに行って、そこの専用の車椅子申し込みページに、お手伝いのページに行ってネット予約をしないといけないです。またそこで必要項目をいろいろ入力していく中で、またそこで完了じゃないですよね。申し込みをした上でまた電話がかかってきます。で、電話がかかってきて、改めて同じことをほとんどの会社さんが聞いてきます。で、あ、それで大丈夫ですよ、それで大丈夫ですよって言ったら、また切って、じゃあまた改めて空き状況を確認してまた折り返しますねっていうので、2回電話がかかってくることが多いです。会社さんによって、駅によっては一発で取れましたよって言ってくるところもあるんですけど、そこそこの会社によって多分やり方が若干違うので、2回電話かかってくるところもあれば1回で終わるというところもあります。で、また同じようにチケットを取りに行かないといけないです。電話予約と同じように、いついつ、そのチケットをここの駅に取りに行きますっていうのを事前にもう言っておくんですね。そこの駅に取りに行っていうのがあります。で、同じようにネット予約も、乗車の1ヶ月前から、まあ、2日か3日、ちょっと会社によって違うんですけど、まあ、大体2日までですね。車椅子チケットのその大変さっていうのがずっと言ってるんですけど、一度決めた受け取り場所を途中で変えれないっていうのがすごく面倒くさいです。自分の予定って変わる時ってあるけど、わざわざ遠回りしてでも受け取りをそこに行かなきゃいけないっていうのが面倒くさいし、例えば私は今福岡から静岡県まで飛行機で行きます。で、静岡から東京は新幹線で行きたいですってなった場合ってあるじゃないですか。そうなった場合、福岡で新幹線のチケットを受け取ることができないんですよ。発着がそこにはないから静岡の自分が受け取りたいと思う緑の窓口で受け取りをしないといけないんです。それがめんどくさい、とってもめんどくさい。一発で終わらせたいのに終われないっていうのがあります。しかも緑の窓口って結構今少なくなってきてるんですよね。そもそもどの駅にあるわけでもないし、ある駅っていうの決まってくるので、自分の道中に緑の窓口がある駅を通るかはわからないんです。新幹線が発着するその駅でもしチケットを取ろうとすると、今度めちゃくちゃ並んでるんですよ。緑の窓口って本当に並んでて、主要の新幹線が止まる駅っていうのはめちゃくちゃ並んでるので、新大阪だと
チケットをただ取りに行きたいだけなのに30分くらい列に並んで申し込みをしておいたチケットをただただ受け取りに行く、支払いをね含めて受け取りに行くっていうことをしなきゃいけないっていうのが、本当に私はそれちょっとどうにかなんないかなっていうふうに正直思います。一回だけ岡山の駅に行った時に、その時は新幹線が止まっちゃってとかなんいろいろなんか問題があって、緑の窓口が本当に混んでたんですよね。でも私はその遅延云々に関係なくただただチケットを取りに行きたいだけだったのに、そこに巻き込まれるの嫌だなって思ってて、緑の窓口の外に駅員さんがいたので、すいませんと、チケット取りに来ただけなんですけど、この列並ばないといけないですかねっていう風に聞いたら、あ、大丈夫ですよって言って、列とは違う窓口に案内してくれて、チケットの受け取りをすぐできたっていうのがあります。受け取りだけを発券機とかで、手帳を見せてそこで割引を受けられるっていうことはあるんですけど、発券機とかでうまくできないかなっていうのは正直あります。で、あとスマート EX とか、そのネットでねチケットを完結できるシステムって今あると思うんですが、それにも一応車椅子対応座席の予約をできるのはあります。だからネットで完結できるっていうのはあるんですけど、ただ割引は受けられない。めんどくささを取るか、料金を取るかみたいな。お手帳を持ってなくて車椅子を利用されている方とかもたくさんいらっしゃると思うので、そういう方はスマート EX で簡単に車椅子の席を取ることができます。で、じゃあその座席についてなんですが、車椅子対応座席と多目的室どっちがいいのっていう風になると思うんですけど、多目的室ってちょっと予約がめんどくさいそうなんです。なんか自分らの管轄とはまた違うところに電話をして空き状況を確認しないといけないらしくて、普通の対応座席の予約を取るのと多目的室の予約を取るのとでは確認の時間が長くなるのは多目的室です。例えば予約して、今日乗りたいんです、今日新幹線に乗りたいんですっていう時は、対応座席をチョイスすると多分早くチケットの手配ができるかなと個人的には思ってます。車両によって座席の大きさであったり通路の広さっていうのは違うので、車椅子がその対応座席のスペースにいると通路がめちゃくちゃ狭まったりする新幹線もあります。山形新幹線はそうで、私が対応座席にいるとキャリーケースをガラガラってしながら人は通れないです。横になりながら通らなきゃいけないので、めちゃくちゃ申し訳ないなという気になりますが、でしかも扉の前にセッティングされてる場合があるので、ちょっと動くだけでも自動ドアが反応して申し訳ないなっていう気にもなります。で、あとテーブルっていうのもなかったりします。車椅子って基本的にはそこにそのまま乗るんじゃなくて、座席に乗り移ってくださいねって言われるパターンも予約の時はあるんですよね。でも動きながら移乗できない人とか移乗が難しい人の場合はやっぱ乗り移れって言われても困るわけじゃないですか。だからそういう面倒くささを回避するのであれば、やっぱり多目的室が一番安牌かな。個室だし車両に1個しかないので争奪戦になるっていうのもあります。車椅子の、ね、座席数が少ないっていうのが問題になって、車両によっては対応座席のところが6つぐらいスペースがバッてあるところがあると思うんですけど、電動の人とかだと多分いいのかなと思いますが、手動タイプの自分でこう自走するタイプの私からしてみると、あれだとなんか掴むところとかがないポジションとかもあるので、なんかそこになったら困るな、なんかバランス取れずに乗りにくいなっていう風な思いがあります。まあ、本当に不安な方は、一番は電話予約かな、安排なのは電話予約だと思います。私の概要欄に、ごめんなさい、北海道は抜いてます、四国もごめんなさい抜きました、 JR 西日本、 JR 東海さん、JR 東日本、 JR 九州さんのサポートセンターにすぐ飛べるページを概要欄に貼っておくので、ぜひそれをコピーして自分のスマホのメモとかに入れておいてください。皆さんぜひ保存しておいてください。あとトイレなんですけど、いけないことは正直ないですが、やっぱり揺れてるのでどうしても移動するのが大変
ていう、その異常しておトイレするとかっていうのは結構大変かなと個人的には思います。なので私はもうレッグバッグとかをつけてそのままトイレに行かずに、乗ってたりっていうのがあります、はい、こんな感じで車椅子で新幹線どうやって乗るの、チケットをどうやって手配するのっていうのを説明しました。ぜひ皆さん新幹線使ってそんなに大変じゃないのでお出かけ楽しんでみてください。はい、ではこの動画が良かったな、役に立ったなと思っていただけたのであれば、ぜひいいねボタンと、あとはチャンネル登録をよろしくお願いします。では本日も最後までご視聴ありがとうございました。